時期は大変だったけど嬉しいこともあったでも次の日のことは誰も想像してなかった わけに人生を変えるニュースが聞こえてきたそれから私たちは独裁者に立ち向かった夢を取り戻すために何だってやる覚悟だった重要課題結果 結局、私たちは BPLA に加わった計画的な訓練により我々は万全の体制で臨めるあびっくりした過去のことをぼんやり考えてたのごめんね明日のミッションの準備できてるもちろん準備万端だよ いやマジでお前のこと気がかりでさ将軍はミッション前に君と話したいらしいよはいはいオッケーだよ大好き行ってくるね防衛陣、もう一度徹底的に見直すぞすぐにだもし敵に今の座標を知られたら終わりだマジで攻撃の頻度上がってる 周囲を探る動きもはっきり出てるこのパターン見覚えあるあいつらでかい作戦を仕掛ける気だ今はとにかく守るアロモン全部使って今の陣地を死守する了解しました将軍すでに巡回ルートは変更済みです資格は潰してあります周囲の警戒をきっちり締め直しましたこのキャンプの防衛私が責任を持ちます三号1つ絶対にうがわせません北の尾根には 見張りを倍に増やしました腕の立つ狙撃兵たちを後退で配置してありますたとえ今夜敵が来たとしても準備はできてます将軍絵は失礼します将軍お忙しいところでしょうかいやちょうど終わったところだ下がれ軍曹失礼します将軍ミッションについてお話があると伺いました ケインジお前の任務は言葉にすれば単純だが実行は地獄だ敵の基地に潜入し作戦式系統を特定補給ルートと国外とのつながりに関する全情報を持ち帰れ最近の動きには外部からの干渉があると我々は睨んでいる名前ルート出荷スケジュール一つ残らず回収しようだが勘違いするな もし捕まれば救出部隊は出せない。お前一人だ。だが、俺が選んだのは理由がある。お前はどんな環境にも適応してきた。そして今回、お前が持ち帰る情報が戦局を覆す鍵になるかもしれん。了解しました、将軍。外部施設の設計図はすでに確認済みです。死人口は北側の排水路。警備は緩く、監視も限定的。 時刻は0530に行動を開始します。偵察、指揮系統の特定、データ確保まで30分で完遂します。光線は必要最小限に抑えます。万が一の場合には暗号化された痕跡を残して離脱します。予定通りに進めば明日の夜明けまでに全ての答えをお届けします。それと私が戻れなかった場合、私の存在の痕跡は全て焼き払ってください。 我々が失うものは鎖だけです。だからこそ、お前を信じている。革命は、お前の心そのものだ。お前が革命であり、革命が、お前だ。お前が戻り次第、我々も動く。戦争は待たん。俺たちもな。解散だ、天使。そして、生きて帰れ。それが命令だ。革命、必勝。革命、必勝。 ご飯を食べないと逆にご飯に食べられるぞティンギはいはいそういうことにしておくわ冗談だって一人かうん調子はどう俺も心配してる今結構やばい状況だよな大丈夫じゃなくても別にいいんだよもう慣れたよこういうのでミッションの準備はできてるんだろうなんで彼がミッションのことを知ってるの 将軍が話したのの彼も関係者なの私には知らされてないのにもう流れに任せようもちろんできてるよ成功を祈ってる今の防衛ラインじゃ長く持たない知ってるだろ攻めに出るしかないんだところで日曜日のボンの誕生日来れるかうまくいけばいけると思うじゃあミッション帰りにケーキでも持ってきてよ母はは ケーキよりチューの方が役に立つんじゃないそれでこそティンギだ。ベザ、一緒に行ってもいいか今は、一人にして。はいはい、とりあえず晩飯食えよ。最後の食事がいつだったか誰にもわからないんだよな。誰も尋ねてないけど。気をつけろよ。何かあったら、連絡して。 明日の任務が不安で仕方ない。不確かなことばかりで、重圧がすごくて、まるで全部が俺にかかってるみたい。もし失敗したやもしうまくいかなかったら、本当にもう限界。落ち着いて、ベイビー。不安なままだとミスしちゃうよ。俺は任務よりも君のことが大事なんだ。 君は俺にとってかけがえのない存在だからところで民おじさん好きじゃないの夕食の時に話しかけてきたの任務のこと聞いてきたんだよ俺の知る限り彼は情報共有メンバーじゃないはずそれなのに任務のことをしつこく聞いてきてうーん分かんないな彼はただ君のことを心配してるだけじゃない。 じじゃあ俺を信ててないってこともし彼のせいで俺に何かあったらどうするの明日きっと何かが起きる気がするのえっ敵取ってくれる何でそんなこと言うんだよベビー俺たち BPLA に入った時から彼のこと知ってるだろいい先生でいい仲間だったもちろん君のことはすごく心配してるよでも何もしてない人を疑いたくはないんだ それに君のためなら何だってすらさ想像以上にねティンギちゃん。ふふ <laughs> 大好き俺も愛してるよベイビー。 止まれどこに行くつもりだ村に行くだけです何のためだ市場に行きたくて夜間外出禁止は朝6時に解除されるってわからないのかすみません忘れてました今すぐ戻れ市場に行きたいだけなんです人の言葉がわからないのか じゃあとでまた来ます。 帰ってきたぜこの野郎どもなんで彼は動かないの 違うこの道じゃないこの部屋のはず。 あなたならできるもっと頑張って答えはあなたよそんなどうして急いで戻らなきゃ 止まれ。走れ。仁義。走って。